で倒立結局できなくて終わってる。なかったんだよ。だから失礼。一応手だけ抑えた。失礼しました。ダブルで失礼いたしました。すみません。また遊びに来てね。ごめんなさい。ごめんなさい。かわいい、ありがとう。恥ずかしいもの聞かせてしまった。